はい、皆さんこんにちは、こんばんは。今回もまたアリエクスプレスの100円ショップにての購入品の開封動画になります。では今回はこの3点でございます。おもちゃの金庫、300円の1割引き、270円でございます。中にはですね、組み立て用のこういう小さいドライバーもですね入っております。あとビス類、長板とかですね、あと表のロックの部分で、施錠の部分でしょうかね、こんな感じでね、ダイヤル式でございます。で、あと本体、まあ、はめ込んでいくだけなので、まあ作り方としては簡単なんでしょうけどね、まあお子様のあのちょっとまあ工作という形になっております。説明書はですね、全部中国語になっております。こんな感じで、完成がこんな感じ。で、部品の詳細。で、組み立て方ですね。こんな感じでございます。最初にですね、このダイヤル式の番号はこれ、今000になってるんですけどね、これで開くような感じなんですけど、この赤い櫛は何か意味があるんでしょうかね。なんかこれ番号変えれると思うんですけどね、ちょっとあの手探りでやってみたいと思います。何を書いているのかさっぱりわかりません。中はですね、こう開けてやるとこんな感じになってますので、ですね、これ浮かしてやると変えれるのかな、ここで任意の数字に、はい、こんな感じにですね、ちょっと浮かしてやって番号をこう変えてやったんですけどね、これでちょっと組んでいって見ましょうかね。これでいけるかもしれない。ちょっと番号がずれたな。はい、中はですね、このダイヤルの下のベースがですね、これ3つバラバラにこの動くようになってるんですけど、このね、ちょっと線が入って切り欠きがあるのは分かりますかね。これ2つ目もあるんですけどね、で3つ目もここに切り欠きがあるんですけど、この切り欠きがですね、一直線に並ぶような感じに最初ですね合わせてやって、でこの切り欠きを合わすためにはですね、このぼっちりがこの水平、ここの取り付けの金具に対して水平にですねなると、これが中にこうずっと通っていくという、ちょっとずれるとですね、ここで引っかかって向こうに行かなくなると。でこの状態で数字をですね、任意の数字に合わせていくとなんとかなるんじゃないかと、はい、なんとかね番号変えれたんですけど、もうこれは二度としたくないですね。これまあこれでね動きませんけどね、これはもう大変な作業です。ものすごくやっとできました。これで1時間半ぐらい格闘しました。はい、これでやっとですね組み立てていけるような状態になりました。
はい、最初にね、こういうのを組み立てます。なんかね、これだけ微妙に切り欠きの形が違います。他は3つ一緒ですけどね。はい、こういう面が出来上がりました。ここのビス穴にビスをですね、4箇所入れていきます。はい、次にですね、底板を取り付けます。で、取り付けたら、ビスをですね、こんだけ、6本入れていきます。はい、こんな感じでございます。で、これができましたら、今度、正面のパネルを取り付けていきます。この切り抜き部材がね、ありますので、これを切り抜いておきます。次にですね、ここのドアのちょっとストッパーと申しますかね、これを取り付けます。はい、こんな感じでございます。最初こっち取り付けるって言ったかも分かりませんけどね、こちらの端っこの方でございます。はい、今ねちょっと気がついたんですけど、なんかネジの長さが7ミリいうのとですね、10ミリいうのがあるらしいですね。全然気がつきませんでした。でも10ミリは2箇所だけかな。うん、幸いにも2箇所だけですね、今のところ。長いやつを、なんか、どれが長いのか全然わかりません。次にですね、これをつけていくんですけど、裏の当て木を締め付けるという形になりますね。表からビスを通して。この時に10ミリのビスがいるらしいんですけど、10ミリのビスがですね、わからない、はい。10ミリのビスがですね、ちょっと行方不明なために、よそ様からですね、拝借してきました。とりあえずこういうセットの中からですね、これを2本いただきたいなと思います。こんな感じでございます。はい、フロントパネルをですね、こうはめ込んでビスをこう入れていきます。で、ここの2箇所に関してはですね、蝶つがいが来ますので、それとともじめになります。はい、こんな感じですね。はい、最後にですね、この鍵を取り付けて終了でございます。こんな感じで完成でございます。どうでしょうか。かなり勢いよく開きますのでね、この辺指なんか置いてたら結構痛いかもわかりません。で、こうするともう開かないということでございました。出来上がり寸法は 12.8 かける高さがですね5で、奥行きですね、奥行きが 7.8 ぐらいなもんでしょうかね。まあ外からビスを止めてるというあれもありましてね、全然防犯性はございません。金庫つながりでですね、これはワッツで330円で売られていた金庫なんですけど、
アリエクスプレスの100均コーナーでもですね、これ今250円ぐらいで売られてます。色はですね、緑、ピンク、紫でしょうかね。こんな感じで500円玉約10万円分入ります。書いてますけどね。なんかその500円を10万円分貯めて銀行に持っていったら両替料がかかってですね、いくらになるのかよくわかりませんけど。ではでは、なんかダイヤルが1個だけなんですね。で、これは36。あ、でもこれ右に回して左に回してみたいな、本格的な、プチ本格的なダイヤルなんですね。3と6。やってみましょうかね。3に合わせて、で、これで6で。あ、ちゃんと1回転しないとダメなのかな。いっぱい回して3、で、止めて、6。あ、ほんとや。3と6で開きますね。最初ですね。右に回してやって、3で止める。3で止めると、これが平たく、水平になると。次、6で止めてやると、これも平たくなる。これで、施錠できる。みたいな感じでしょう。で、こうやると、なんかが引っかかる。で、3に合わせて、6で開くと。うん、なるほど。なんか仕組みが、ちょっと分かってきだしましたね。